ご案内はこの先のマスター新宿を10分ほどさせていただきます。
JR ハイウェイバスをご利用いただき誠にありがとうございます。このバスはグランドリーム27号大阪新潟スタジオ行きです。ただいまより各バス停到着時刻のご案内をいたします。大阪駅8時01分終着新潟スタジオ8時41分到着予定となっております。なお、この先の道路状況により到着時刻が前後いたします。あらかじめご了承ください。続きまして休憩箇所のご案内をいたします。休憩箇所は2箇所。鮎沢パーキングエリアと土山サービスエリアを予定しております。なお、土山サービスエリアは上下線一緒のサービスエリアとなっております。このバスは下り線に停車いたします。必ずお降りの際、バスの停車位置、ナンバープレートをご確認ください。このバスは休憩箇所出発時、乗務員が人員確認をいたしません。必ずお時間までにはバスへお戻りください。乗り遅れによる故障は一切ございませんので、よろしくお願いいたします。続きまして、車内設備についてご案内いたします。非常扉は2箇所。1階中央、2階右後方にございます。一度ご確認ください。お手洗いは1階中央。走行中お手洗い階段部分は大変揺れて危険ですので、十分ご注意ください。車内トラブル防止のためイヤホンのお供です。リクライニング、携帯電話、マナーモードにて通話をご愛顧ください。
車お疲れ様でございました。大阪駅でございます。忘れ物、落とし物ございませんようご注意ください。今日はグランドリム27号ご利用いただきましてありがとうございました。またのご利用お待ちしております。乗車券は回収いたしませんので、そのままお降りください。またトランクルームのお荷物のございますので、お間違いございませんよう十分ご注意ください。ご乗車お疲れ様でございました。大阪駅でございます。終着ユニバーサル・スタジオ・ジャパンです。The next stop is Universal Studios Japan. Thank you. 下一站日本环球影城。다음은 유니버설 스튜디오 자팬.お疲れ様でした。終点ユニバーサル・スタジオ・ジャパン到着でございます。忘れ物、落とし物ございませんようご注意ください。今日はグランドリム27号ご利用いただきましてありがとうございました。またのご利用お待ちしております。お降りの際、足元にご注意ください。